塩コショウ。ねえすごいかけんじゃん。はい。真っ白になっちゃってますけど。します。いやいいよ、どうせ落ちるし。やめてください。やめてください、もうお願いします。ねえやめてください。塩コショウふーんで飛ばしてました。信じられないよ。ねえもう殴りたいもん。殴られちゃう。社長でよかったかも。社長じゃ関係ないから。関係ないの？今のは人として良くないよっていう。